Mrs. Kimas. Rojo Tachi. Tohanasuka. Rojo Tachi Doko. これはロージョーかな。あの二人と同じ方。この店のやつ、多分ロージョーじゃない。うん、あの居酒屋行こう。こっちは、あ、これはロージョーか。Rojo. Ah, cholo. Ah, kore ko cholo. Oh, atta, atta. Washi no shikoto wa kono tane ni tsukawaru densetsu ya hoshi no chishiki o hon ni suru koto. Ko sureba washi ga hoshi ni kaetemo kodomo tachi ni iroiro na koto o oshiete yareru. Un o...これまたお客さんか。いいともいいとも。わかっとる、わかっとる。わしに何か聞きに来たんじゃろ。そうじゃろ。そういうわけじゃない。なんじゃ違ったのか。悪いんじゃが。伝説とか昔話とか、わしにはそんな話しかしてやれんや。そういえば、お前さんと一緒に来た連中がコスモキャンドルの前に集まっとったって、もう出発するんかい。わかっとる、わかっとる。わしに何か聞きに来たんじゃろ。そうじゃろ。約束の地の話。約束の地、そうか知りたいか。約束の地とは、というのはね。な、はっきり言って存在しない。わしはそう考えておる。いやいや、存在する。ふんふん、そうとも言える。そうするに、わしらには存在しないが、高台種にとっては存在した。身も蓋もない言い方をすれば、約束の地位は、高台種の死に場所じゃ。高台種の人生は厳しい旅の日々じゃ。草や木、動物、あらゆる生き物を増やして精神エネルギーを育てる旅。彼らの辛い旅は生きている間ずっと続いたという。その先、その旅を終え、星に帰る場所、つまり死に場所が約束の地。安、地上の幸福、高台衆にとっては、星に帰る瞬間、運命から解き放たれる瞬間、それは地上の幸福ではなかったかと、わしはそう考えておるんじゃ。今となっては真実はわからんがの。そういえば、お前さんと一緒に来た連中がコスモキャンドルの前に集まっとったよ。もう出発すんかい。わかったわかった。そういうわけじゃない。なんじゃ違った。よく聞かなかった。何のことかな。そうだな、頭に入らなかった。今のこと、全然入らなかった。どこ行くかな。まあ、もちろん。高台衆の存在、身も蓋もない、うん、
Energi. Kono osso ni yaku ni tate nai ne. Sokka, nani mo yaku ni tatsu joho wa nai. Ja, tada no kou daishu no koto ka. Yaku ni tate nai rojo. Moyamo go shupatsu ka anata no otomodachi wa mada hoshi ni suite manabitai mitai desu ka? Mata rojo mitsukaru nakya. Kore rojo. Nani ka cutscene mitsuketa. Dame. Mina kono fire de kono hii de yasundeiru. Kono naka ka. Konnichiwa mise ka. Futsu no mise. Futsu ni rojo janai kono naka ni. Amai rojo ka. Ya domo. Futsu no mise. Subete iranai. Ano ba no naka mo hitori no roujin ga aru. Kore desu ne. Kore wa roujin desu. Chōrō desu. Hoi hoi. Nanja. Nan demo nai. Chi. Sumaran no. Nagabanashi o shitai no. So ieba omae san to isshō ni kita renchū ga Cosmo Channel Doru no mai ni asunattaru. Moshibu tsurun kai. Sou ka. Sore wa yaku ni tatsu no jōhō ka. Nakama wa no takabi no mawari desu. Hoi hoi, nanja. Kōdaishu no hanashi o. Kōdaishu to ieba Gast hakusei nano ja. Tokidoki koku ni mo kite otta. Hakase wa Kodai shu no nazo o oi suzuketa shinra no gakusha datta no ja. Shinra kokunai sei majime seishin majime na hito ja. Karekore 30 nen chikaku mae ni naru ga sui ni kodai shu no shitai o mitsuketa to yorokonde otta na. Nashika, tashika, Genova to ka yu namae o tsukete iroiro kenkyu shite otta no ja ga. Aru hi sukkare kitta kao shite koku ni arawarete na. Butsubutsu yu ni wa nandemo Genova wa kodaishu dewa nakatta to ka tondemo nai koto o shite shimatta to ka. Sore yurai yukue fume ja. Shinra ni mo modoran katta sou ja. Toyu wake de wa Gasto hakase ni ao koto ga attara tsutaite hoshii in ja. Cosmo Canyon no sake suki jii-san ga kodaishu no hanashi o kikitagatte iru to na. Ma hanashitai no wa yama-yama ja ga kodaishu no koto wa iisutai ya hensutsu bakari de shinjitsu wa mou da. Kore dare ni mo wakaran no ja. So iiba omae no nakama wa no takabi toka tokoro. Kono ue no hito roujin janai ne. Ja, takebi kana. Yoshi, sowarimashou. Yoshi. Kono hito tachi to hanasu ka? Nande soku ni? Cosmo Canyon Avalanche no umareta basho. Aitsura to yakusoku shite ta itsuka shinra kara kono hoshi o sukutta sono toki ni wa Cosmo
キャニオンへ行って、祝福、祝杯、祝杯、祝杯をあげよう。ビッグ、ウェッジ、ジェシー、みんないなくなっちまった。この星を守るために。本当にこの星の命を守るため。俺たちは、俺は、シンラが憎かっただけ。その俺に、これ以上旅を続ける資格はあるのか。あいつらは、それを許してくれるのか。今はわからねえ。だがよ、俺は決めたんだ。俺が何かすることで、この星に住む人間が救われるなら、俺はやるぜ。正義だとか、復讐だとか、そんなことは他の奴らが勝手に決めりゃいい。うわぁ、俺はやるぜ。もう一度、もう一度、アバランチの結成だ。それはバレ、ティファの出番か。ねえ、クラウン、焚き火って不思議ね。なんだかいろんなこと思い出しちゃうね。あのね、クラウド、5年前。やっぱりやめる。聞くのが怖い。なんだよ。クラウド、どこかに行っちゃいそうだ。クラウドは本当にクラウドだよね。ああ、そっか、クローンだな。このクラウドはクローンか。クラウドは本当にクラウドだよね。もう一度、アブランチ。このクラウドはクローン。そしてこのティファもクローン。この犬もクローン。話せ、犬。ワン。私、勉強しちゃった。長老さんに教えてもらったの、いろいろ。セトラのこと、約束の地のこと。私、一人だから。一人だけになっちゃったなから。俺たちがいるだろう。分かっているけど、セトラは私だけなの。俺たちじゃ力になれないのか。ケッチ、こんやん、何年ぶりやろうか。なんや、いろんなこと思い出します。にゃ。ああ、お前、あの犬みたいね。何か話せ。ワンワン。あ、ずっと話しているこの犬。おいら、いや、本当に子供の頃だ。あの日も、やっぱり、みんなでこの日を囲んで、やっぱり話すのやめた。どうしたんだ？おいらの両親のことだからさ、母さんの話をすると、おいらの胸は、誇らしい気持ちで、では、切れそうになる。で、8かな、これ。それは、いいんだ。でも、父親のことを思い出すと、おいらの胸は怒りで。やはり、父親が許せないか、このおっさん聞いた。いや、当たり前だよ。あいつは母さんの見殺しにしたんだ。義賊が攻めてきたとき、あいつは一人で逃げ出した。母さんと谷の人たちを掘り出してさ。クルーが良い泣き、
お前に見せたいものがある。ちょっとばかり危険な場所だ。お前とあと一人一緒に来てくれんかい？あ、クラウドよ。あ、クラウドか。犬捨てられない。誰かな？バレつまらない。ティファかな？ティファ、このクローンのティファ。あ、ティファかな？久しぶりのティファ。これは無言。あ、なんか知らねえ、レッド13に見せたいものって。そうか、見せたいものか、エリス。猫は、危険なんやったら遠慮しますわ。コンパレ、どこ行こうってんだ？ダメダメ、どこにもない、バレ。お前、私はいていいな。あ、どこな、エリスかな。まあ、危険の場所なら、エリスの方が役に立つかな。あ、そうだな、あの、新しいロード書いた。書いた、聞いて、書いた。でも、バレのロードも、まあ、エリスかな。出られない、この街から。あれ、ブーゲンハーゲン様なら、無用の扉の方へ行かれましたよ。ほら、ブーデン様のお部屋へ行く途中の、あの鉄の扉ですよ。本当にあの扉何の役に立つんでしょう。ずっと閉じた。ああ、そっか、魔人ブーと戦う。ああ、この街から出られる。そうか。あの魔人ブーの封印したところ行こう。あ、クリップした。ああ、そうだな。あ、道を持っているこの人。ミテリア。もったいない。このレッドは。まあいい。こっちじゃないね。まあ、老人。老人見つけた。子供消えた。ほほほ、用意はいいかの。ちょっと待った。なんじゃ。まだか。用意ができたら教えておくれ。ほほほ、用意はいいかの。ほほほ、ならいいことするかいの。ポチッと。これでよし。さあ、入った。あれ、ちっちゃんが案内してくれるんじゃないの？何言うとるんじゃ。ちょっとばっかり危険だと言うだじゃろ。年寄りに先を行かせるのか。わしは後ろからついていくよ。じゃあ先に言って、老人。出られないか。なんじゃ、戻るのか。わしはここで待ってるから、用意ができたらすぐ、来るんじゃぞ。この扉いつまでも開けておくわけにもいかんのでな。よしよし、それじゃ行くとしよう。この老人持っている、どこで？あのシータ、封印の毒、あ、封印の洞窟老人じゃない。どこだろう？この人たちどこ行ったかな？クラウドのポケットの中にかな？ポケット何？忘れた。あの本の懐だな。さ、クラウドの懐の場所。この人々に入っている。まあ、犬。犬、老人と、エリス。これは何？下水道。
下水洞窟。一応か、ない。ああ、右。右しかないかな。あ、それはアイテムか。見てよかな。どうやって取れるそれ。あ、こっちも入れる。不思議な形をした石だ。崩してみる。そっとしておく。じゃあ、崩してみる。ああ、戦いか。弱い人かな。強いか弱いかどうかな。ああ、弱い。弱いだ。弱いすぎる。はい。死ね、弱いもの。弱もの。弱。骸骨かな。弱い骸骨。煙玉。あ、これ取ったか。それだけ。それだけか。つまらなかった。いろいろな敵が来る。蛇。毒蛇かな。ああ、意外に強い。強い毒蛇。ゲッター。ゲッターを預ける。最終決定は彼にゲットを預けました。ゲットを吐かせる。みんなどっくった。ゲットを吐かせる。真面目な学生の試合で試験の結果には少しゲットを吐かせました。 GOゴーオーニアス。会議ではつまらないことを討議し続けるのでゴーオーニアしました。これ何？狂人の骨。これも狂人の奇跡か。こっちもあの崩れの石か。この中おかしいな形の押した石だ。崩してみる。またあの弱い幽霊みたいなやつ。ゴーマ。はい。弱い幽霊たち。ゴーマ。ゴーマをする。彼はいつも上役にゴーマをています。まあ、そうそう、クラウドの直すやつかな。何レッド行く。みんなケルシュ。あ、誰？あ、あの、エリスまだ大丈夫。ゴムをする。彼はいつも条約にゴムを吸っています。ゴマ塩頭。父はまだ若いのに、もうゴマ塩頭になっています。意味わからん。塩とゴマ。ゴマと塩の神の何の意味かな。この英語の翻訳も同じです。塩とゴマの髪の毛意味わかんない。なんだ、ダンドラフか。よくわかんない。ダンドラフって何？日本語で乾いた肌。ゴマすり。彼女は会社でゴマすりとして知られています。グーにもつかない。あ、死んでいるこのクラウド。クラウド直せ。あ、グーにもつかない。
グーにも少ない少ない言い訳はやめなさい。こっちも入れる。このクラウドダメ、回復しようか。こっちも奇妙な形をした石だ。崩してみる。ね、今回あの敵ないか。どうやってあのミティオみたいなやつ取れる？こっちか。うん。ヘビたち倒すか。ああ、エリス ドクター。グーの骨頂。そんなことをするのはグーの骨頂ですよ。グーの抜く。彼女は英語にかけてはグーを抜いています。牛。持って触手、何？ミテリアか。装備、触手なんだ。何の意味？まあ触手分かっている。何のやつ？これモルボル触手。敵全体にバイオがのが、ああそっか。みんなバイオ。グレネードみたいか。手榴弾みたい。ああ、コキ。こっち行けないか。ほうほう、ここにいるのはみんな義族の亡霊じゃ。ある戦士に倒されたな。ある戦士。しかし死してな、なお義族の増悪の精神は消えず、ライフストリームに帰ることすら5番でいるのじゃ。さっきはまだ長いぞ。ほほほ、ね、こっちか。こっちじゃない。どうやってのミティを手に入れる？これはリーバーか。レバー。こっち何もない。この中、牛ほ、この犬、触手に抜くの。クラウドまだ大丈夫。みんな悪くない。トリプルアタック。弱いね。牛歩。審議は牛歩で進みました。牛歩。変わった形をした石だ。よし、弱い幽霊倒しましょう。牛耳を取る。あの政治家は党の防衛政策の牛耳を取っています。うん、何の攻撃それ。え、何これ、なんだ。60秒で死ぬことか。ああ余裕。牛汁、極端な意見を持つ人がクラブを牛耳っています。歯が立たない。戦隊かレベルアップした。こっち何もないか。
どうやって見ている手に入れるかな。こっち何もない。あ、こっちしかないだろ。テニスでは彼に歯が立ちません。ヘビめんどくさい。回復しようか。誰かな、クラウドか。歯が浮く。あの人の話を聞くといつも歯が浮きます。ね、誰？ああ、リミットでいいね。じゃあ、これの方がいい。リミットのやつ。クラウドのケールより。歯が浮く。あの人の話を聞くといつも歯が浮きます。歯に気にせぬ。歯に気にせぬ。ここで終わりしましょうか。いいところだろう。はい、ここで終わりしましょう。はい。お疲れ様でした。